え、待って、なんでそんな近いのに。え、どうしようかな。うえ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 はい、どうもこんにちは、くるみです。飛び盛り、スプラトゥーン、ホラーゲームなどいろんなゲーム実況してます。今回はですね、かくれんぼ参加させていただくということで頑張っていきたいと思います。スプラトゥーンは初心者じゃないけど、かくれんぼは初心者なので負けないように頑張っていきます頑張ります。ヘルプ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 、え、ちょ、3分ですか。ちょ、余裕ぶっこいてた今結構。こんにちは、ペガちゃんです。今回はね、かくれんぼの方に、参加させていただこうかなと思っております。よろしくお願いします。まあ普段はね、まあ稲妻イレブンだったりマリオメーカーとかをやったりしてるんですけども、最近はね、いろんな女性キャラのパンツを見ることにハマっております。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 そういうね、あの変態 YouTuber でございますけども、皆さんぜひね、温かい目で、見守っていただければな。煽ってきた。みんな近いから、危ない危ない、やべ。というわけで皆さん、どうもこんにちは、カーボンです。あの普段はマインクラフト実況やってるんですけど、今回ちょっとなんかスプラかくれんぼというわけでちょやっていこうかなと思います。天井があった。この武器で食うの間違いだったかなまあ色塗りではね結構強いんですけど。はい、の皆さん、こんばんは、プチプチです。いかよろしく。ということで今回もですね、見つけまくっちゃいたいと思います。もう本当にディズニーランドの隠れミッキーマスターと言われるぐらい見つけちゃいたいと思います。さあ今回はですね、僕がお兄ちゃんをやっていこうと思います。ステージをまだギミックとか理解してないとかある。あのホッケだったら、もう全部ルールによって分かれてる、腕前分かれてるのめっちゃ大変じゃないですか、マジで。もう私まだめっちゃ頑張って B プラですよ。残り3分になったら出発しましょう。いやもうほんとね、今回のゲスト結構大物なんで、あの見つけちゃっても、あのなんて言うんだろう、見ないふりするかもしれない。あ、それはやめよう、それ逆に怒られそう。どうしようかな。どこも同じな気がするどうしようかな。どうしようかな。煽ってきてるな、かなり煽ってきてるね。煽ってきてるよ。この人誰だ、これ。やべ、全然わかんねえわ。どうしようかな。うえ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 あ何やってるんだ。え、マジでどこにしよう。いいよ、殺して。あい、殺せません殺していいよ。あい、殺せません俺も煽ってくスタイル。あのね、あの仰いでほしい、本当に。あの風を。なくない？あれ3分で始まるんですか？どうしよう。3分で始まるんですか？どうしよう。え、3分ですか？ちょ、あの余裕ぶっこいてた今結構。やばい。え、どうしよう。終わる。あ、テレペガさんが見えた。テレピガさんがなんかやってる。ここかな。いや、ちょっと待って。よし、ここ。よし。あぶねえ。ギリ。あ、よし、オッケー。まあ実はですね、あの僕は今隠れてるんですけど、じゃあ隠れてねえ。何言ってんだ、俺。頭おかしくなったのかな。僕は今鬼をやってるんですけど、隠れている側をテレペガさんっていう、まああの青いあのアイコンの実況者さんのところに、まあ皆さん知ってると思うんですけど。そちらの動画の方で、あの隠れる側を出演させてもらっているので、皆さんね、もしよければぜひ行ってください。さあスタート。意外とね、近くにいる可能性あるよ、ここら辺。なんかさ、前やった時さ、あの本当にめっちゃ近くにいたからね。こことか、いねえ。どこだろう。この武器で食うの間違いだったかなまあ色塗りではね結構強いんですけど見えてた、テレビ画さん。あ、みんな結構、え、近いのかな。みんな近くないですか、これ。やばくないですか、これ。自陣側で、あ、これパッと見、パッとじゃないわ、マップ見ちゃダメなのか。
あ、同じだね、みんなね、なんかね。やべやべ、近い、近いから。みんな近いから、みんな近いから。危ない、危ない。やべやべやべ、やべやべ、やべよ、それほんとやばいよ。あ、来た、やべ。おやだ。やったー、カボさん、やった。カボさん、前もさ、一番最初に見つけたからね。ダメだ、隠れるのダメだ、カボさん。でもね、鬼が強い。いやー、テレペガさんとかね、本当に強いから見つからない気がする。くるみさんとわらさんはやったことないから全然わかんない、どこに隠れるとか。あ、いなかった、いなかったんかーい。いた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 、やった、わらさん倒した、イエーイ。上行ってみるか、上。やばい、こっち来た、ちょっとやめて、ちょっとやめて、やめてやめてやめて、よし、バイバイ。え、テレペガさん、それやばくない？セーフセーフ。どうだろうな、私。え、あと2人っすか？はい、あと2人。え、私もうイカ状態だけど、イカ状態じゃない、イカじゅ、え、い、え、何を言ってるんですか？イカ状態だけど、インクの中じゃない。あ、あ、来てる、やべ、あ、やめて、やめて、帰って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 、はいはい、帰って帰って、え、待って、なんで近い、よしよし、なんでそんな近いのに。よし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 、やば、強すぎるテレペガさん。あ、上来てないってことは真ん中じゃないかな、真ん中な気がするぞ。どこだ、出ておいで、くるみさんとテレペガさん。いないいないばー、いないいないばーが始まるよ。お、あっちあっちあっちだ、これ勝ったでしょ、これ勝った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 、絶対勝ったこれ。やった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 、絶対勝ったでしょ、これ。ねえ、いないいないよ。ワンワン、この左側じゃなくて右側行ってみよう。やばい、時間ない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 、やばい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 、いて、お願い、いて、いてくれ、いてくれ。というわけで皆さん、かくれんぼどうでしたか？あれ、俺一人でかくれんぼやってたんだっけ？え、あ、人でやったね。前回もそんな感じだったよね。そう、なんか前回もそんな感じだった気がする。じゃあ、じゃあカーボンさん、どんな感じでしたか、感想聞き。いや、もう最初にもうなんか見つけられて、もうなんかホッケフトってさ、もうなんか同じ、なんかどこ隠れるにも同じだから、ちょっとね、大変でした。前回もどうでしたよね。そうそうそう。オツです、テレペガさん、はい、どんな感じでしたか？まあ、結構ね、最初の方は、プチプチさん煽るのに必死で、隠れるところが結構適当になっちゃったんですけど、なんだかんだ、はい、逃げれてよかったです。煽ってたのは あったかい。なんかすげえ煽ってやついるなと思って、はい、誰だろうなと思って。武田さんだったの？そうなんですよ。はい。じゃあ、くるみさん、どうでしたか？はい、私は上の方に隠れてたんですけ ど、 なるほど、まあ上からみんながちょっとね、隠れてるのを見てました。テレペガさん特にめっちゃ近かったんで、めっちゃもう下から、もう、あ、上から眺めてました、もう上からのケランジェロみたいな。みんなのあれですね、女神ですね。え？みんなの女神ですね。いや、私音楽家なんで。あ、はい、音楽の女神。あ、何でもないです、何でもないです。はいはい、わらさんどうでしたか？じゃあ、その瞬間にあーって言っちゃったのが恥ずかしかったです。あー、あれ、あ、ディズニーランドで絶叫系乗った時に落ちる瞬間に叫ぶ感じですね。まさにそれであーって言っちゃった、もう最後。じゃあ、あれですね、今度ディズニーランド一緒に行きましょう。行きましょう。何の話してんのかな、これ旅行かな。旅行計画、旅行計画立てますね。ぜひ行きましょう、行きましょう。ということで皆さん、かくれんぼご視聴いただきありがとうございました。まあ、ぜひね、皆さんの動画概要欄とかに貼ってあるので、ぜひ行ってください。で、視聴者参加型のかくれんぼも実は僕やってますので、 Twitter とかで応募してください。ということで、また次回スプラかくれんぼ2でお会いしましょう。一回よろしく、一回よろしく、一回よろしく、やい。誰か一人違うやついた。